さん、お久しぶりです。PyuPyu-Channel の又吉です。現在、バージニアは、もう紅葉も終わりつつあるんですけども、暑すぎず寒すぎず、良いお天気が続いているので、ショットガン仲間と一緒にスポーティングクレーを楽しんできました。スポーティングクレーっていうのは、よくショットガンで回るゴルフコースみたいな感じで言われてるんですけども、各ステーションから、クレーが出てくるスピードですとか、距離、アングルなんかが違っていて、いろんなバラエティでのクレー射撃が楽しめるっていう、とっても楽しいゲームになっています。で、これが全体の地図なんですけども、コース内容としては2通りあって、16ステーションを100発打ちながら回るホワイトコースと、その半分の8ステーションを50発打ちながら回るレッドコースっていうのがあります。で、今回はちょっと人数が多めだったので、時間もかかるだろうっていうことで、半分のレッドコースにしました。で、この右側の方に記号がいろいろあるんですけども、これ、四角いボックスがシューティングステーションですね。で、W がホワイトステーション、R がレッドステーション。で、RT、レッドタワー、ST、シルバータワー。これは両方とも、簡単な木造のタワーが立っていて、で、そこからこの高いところからの射撃が楽しめるようになってます。で、PJ、これは簡易トイレですね、ポーラジョン。で、こんな感じで、この下の入り口の方から上がっていって、で、時計回りに回るコースになってるんですけども、一応、こんな風にコース決められてるんですけども、案内係の人の判断によって、また、あとは、ちょっと修理中とかのコースもあるらしいので、毎回この時計回りに回るっていう感じではなくて、その時々で変わる感じです。で、今回本当はレッドコースなので R1 からのスタートだと思うんですけども、案内係の判断で、W16、この一番入り口に近いところからスタートして、で、W15、W2、W3、W14、W4、R8、W13、この8つのコースを回りました。で、距離も短いので、今回は歩いて、散歩も楽しみながらコース回ったんですけども、場合によってはこの100発回るコースだと、ゴルフカートのレンタルとかもできます。で、歩きながら回るのもすごい楽しいんですけども、100発とかだとやっぱり弾100個プラス、ショットガンも担ぎながら長距離を歩くので、打っていくうちにだんだん軽くなっていくことになるんですけども、ゴルフカートレンタルもいいんじゃないかなと思いました。